ご視聴ありがとうございます。KK です。本日は金木犀の絵を描いていこうと思います。葉の形に変化をつけ、絵に動きが出るようにしてみました。他の植物の葉を描くときにも参考になると思います。最後まで見ていただけると嬉しいです。葉の描き方について私なりに説明していきたいと思います。金木犀の葉は楕円形で先が尖っています。葉の縁が波打っていることもあるので、その場合は葉のラインを描くときに少しラインをへこませます。横から見た葉を描くときには、その波打ったラインを少しずらして描きましょう。向こう側に反り返った葉を描くときには、手前に大きい三角、奥に小さい三角を描きます。上のラインを中央で下に下げて描くと、葉の中央の葉脈のところで折れたような感じになると思います。手前に葉の先が見えるように沿った葉は、葉の先端の部分をまず描き、奥に小さく葉の根元を描くと良いと思います。先ほどと同じように上のラインを中央でへこませることによって、葉が中央の葉脈で折れたような感じになります。金木犀の花は直径 4,5 ミリととても小さく、花びらは4枚です。4枚の花びらは根元で1つになっています。おしべは2本、めしべは退化して小さくなっているそうです。今回は詳しく描かないので略して描きました。横から見た花はラッパ状に広がったように描きましょう。花びらの根元で一つにつながったように描きます。細い茎を描いて出来上がりです。では葉に色をつけていきます。葉の色にはお手持ちの緑を使うと良いと思いますが、私はこの4色を使ってみました。平筆の18番を使い、ダブルローディングで描いていこうと思います。アンティークホワイトと緑を筆のコーナーに取り、なじませていきましょう。絵の具の分量は1対4ぐらいで、緑が多めです。葉を立てて葉の根元の部分を描き、寝かせて幅の広い部分を描き、また立てて葉先を描きます。必要に応じて筆に絵の具を取り、しっかりなじませてまた描いていきます。筆を立てて押し付けてまた立てるというような感じです。波打った葉は筆を立て押し付け、また再度持ち上げて立て押し付けて、最後抜くようにしてストロークをします。もう一度同じストロークをしますが、最後は筆を回転させ、曲線がきれいに出るようにしました。横から見た葉も先ほどと同じようにストロークをしていきます。手前に見える葉の幅は狭いので、筆のサイズを平筆の18番から10番に変えました。奥の葉の半分ぐらいの幅で描いていきましょう。奥に見える葉は18番の筆を回転させ、先が細くなるように立てて抜きました。奥の葉を描いた後、手前に見える葉に色をつけていきます。葉の幅を狭く描きたい場合は、筆のサイズをダウンさせましょう。手前に翻っている葉も奥の葉から描いていきます。先ほどと同じように筆を回転させながら立てていき、先が細くなるようにしました。ラインを描くときは絵の具を水で薄め、描く線が伸びやすくなるようにします。強く押し付けるのではなく、軽いタッチでさっさと描いていきましょう。緑が濃い部分はアンティークホワイトを使って葉脈を描いていきました。
花はオレンジと少しの黄色で描いていきます。少しカーブした短いストロークを中央に集めるように描いていきましょう。横から見た花は根元の一点に集まるようにストロークしていきます。花芯の部分は緑の上に黄色をのせました。ここからは作品の制作過程です。必要に応じて解説も入れています。金木犀の絵が仕上がっていく過程を楽しんでいただけたら嬉しいです。葉の形を修正するために途中からストロークを重ねています。この葉は反り返った手前の部分だけが見えている葉です。奥の部分が乾いてから手前の葉を描くと描きやすいです。葉脈の色にはアンティークホワイトを使いました。花はあまり形にこだわらずどんどん描いていくと良いと思います。筆にたっぷり絵の具を取り、花びらの厚みを表そうと思いました。茎は緑にアンティークホワイトを足して白っぽい緑色にしました。細い茎を描くことで花が少し目立ってきたように思います。香りが飛んでいる感じを出そうと思い、オレンジ色でスパッタリングをしました。金木犀の絵が完成しました。今回は葉に変化をつけながら金木犀の絵を描いてみました。何かの参考になれば嬉しく思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタン、とても励みになります。よろしくお願いします。また、感想やリクエストなどございましたら、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。